はい、YouTube、オーノマン TV のオーノマンです。皆さん、働くって大変ですね。私は5月末にて1年11ヶ月働いた職場での派遣契約が終了しました。なぜ5月なのかと申し上げますと、それは新型コロナに関する仕事だったからです。そして今は同じ派遣会社さんが紹介してくれたコールセンターの仕事についてます。私はこれまでの職歴の中でコールセンターでの業務はありません。ではなぜそんな未開の地に飛び込んだのかと申しますと、他の派遣会社さんで求人していた興味のある案件にことごとく落ちてしまったからです。そんな中でいただいたのが今回のお話。コールセンターでの業務経験が私の今後の人生に役立つのではないかと思いやってみることにしました。さらには私の今現在の全財産が100万円もないからです。仕事を選べる立場ではないのです。なのでとりあえず少しお金を稼ぎたい気持ちで今回コールセンターの仕事をやることにしました。研修はすでに2週間が経過しました。前回の動画からかなり期間が空いてしまった。その理由としては気持ち的に動画を作る余裕がなかったからです。ほんとね、今現在の正直な感想としては非常に厳しい。今回私と一緒に入った同期入社の方は数名ですが、コールセンター業務の未経験者はなんと私一人です。ちなみにコールセンターといっても業務内容はいろいろとあります。簡単に業務内容を申し上げますと、名簿業者から違法に入手した名簿を使って女性に電話をします。こんな感じで行います。もしもし、どんなパンティ履いてるの？というような女性の下着の調査です。嘘です。正しい業務内容としては、以前いただいたコメントの中でほぼ正解というものがありました。ちょっと読んでみたいと思います。オーノマンさん、お疲れ様です。お疲れ様です。コールセンター経験者としてお伝えさせてください。どうやらこの方はコールセンターでの経験が終わりのようです。続けます。まず研修期間が 1,2 ヶ月。研修期間時給1290円。本作業1400円からもわかるように案件は難しく。研修期間で離脱者も多く、また覚えることも多いようです。おそらく推測の域ですが、受信のテクニカルサポートかなんかの案件ですか？あと覚えることが多くても暗記するにも一切、例えばノートとかを会社外に持ち出しできないのがコールセンターのルールですので、業務時間内で復習確認し覚えていくしかありません。ただオーノマンさんは1秒で6文字を打てるタイピングの速さがあるので処理能力は問題ないですね。あとオーノマンさんはとてもハンサムでかっこいいと思います、というようなコメントをいただきました。ありがとうございます。最後のですね、タイピングスピード1秒間に6文字は誤りですね。今はそんなに打てません。その理由がですね、ちょっと見ていただけますか？私の手の甲のですね、ここの膨らみ、これ見えますか？これガングリオンってやつなんですよ。多分なんて言うんでしょう、軟骨の膨らみなんでしょうか。触るとちょっと硬いんですよ。前から少し膨らみはあったんですけど、最近より出てきた感じはあります。で、これのせいかタイピングをしていても手が痛いし手が動かないんですよ。なのでタイピング系の仕事は無理かなと判断しました。で、話を戻しますが、業務内容はほぼこれなんですよ。で、何が難しいかと申し上げますと、まず口が回らないのはもちろんのこと、一番の黒ポイントは必要な知識を家で復習できないことです。今研修のほとんどは知識習得の座学がメインです。ところが先ほどのコメントにあったように、講義中で使ったノートや資料などを一切家に持って帰れない。
全て会社に置いて帰ります。ノートも会社で支給されたものを使ってます。なぜこんなことをするのか。それは個人情報の持ち出しを防ぐためです。まあお客様の個人情報を扱うコールセンターだから仕方ないのかもしれません。で、同期の方に聞いてみたら、やはりどこのコールセンターも資料は持って帰れないと言ってました。でも家で復習できないのは本当に厳しいです。講義のやり方もパワーポイントを使った資料をスクリーンに映し出し、それを先生役の社員さんが説明する。そしてそれを我々がメモるみたいな感じとなってます。学生時代の授業と何が違うんだろうと振り返ってみると、学生時代はまず先生が黒板に書く。そしてそれを生徒がノートに書く。だから書く時間があって、そして聞く時間もあったんですけど、今は一瞬で映し出されたパワーポイントの資料を必死にメモリで解釈する間もなくパワポの次のページに移っちゃう。だから内容を噛み砕く時間がない。そして家では復習できない。そしてまた翌日新たな知識を教わる。その繰り返しとなってます。先ほどのコメントの中に離脱者も多くとありましたが、2週間が経過してすでに2人がいなくなりました。多分次は私の番かもしれません。会社もこの離脱者を見込んで多めに新規採用しているのではないでしょうか。これだけ研修に力を入れているので、会社としても数ヶ月でいなくなっては困ると思っていると思います。私としてもちょっとお金を稼ぐという意味を込めて、また以前お話した個人事業主も今現在は全く先が見えない、達成までには全く先が見えない状況なので、とりあえず1年ぐらいは働きたいなと思っております。ということで本日の動画は以上です。もしこんなコールセンターの研修に悲鳴を上げている派遣社員に興味のある方はぜひチャンネルの登録をお願いいたします。それでは皆さん、バイバイ。